さあ、さくらちゃん、ただいまでやんすよ。ちょっと芝ドリルしてもらっていい？はい、お願いします。はい。よし。ちょっちゃん濡れてるから芝ドリルして。はい、ドリルして。はい、ドリル。はい、ブルブル、ブルブル。そうそうそう。よし、いいよ。はい、ご苦労さん。いいよ、入って。